ピンイマリオッチョです。隣にエミちゃんです。今日もエミちゃんが出たくないということで声のみの出演となります。エミちゃんよろしくお願いします。イエーイ。それではエミちゃんお願いします。ライフのいいところ悪いところを教えてください。はい、わかりました。お任せください。それでは、いいところからお話しします。いいところは、なんといっても自由なところですね。辞めたいときにすぐ辞めれる。ほんで、始めたいときにすぐ始めれる。これが一番いいところです。辞めるときには、じゃあ、今日で、僕、やめるけバイバーイでやめるし、始めるときはもしもし明日行ける、わかった明日から行くって、こんな感じでやめるときも簡単だし、始めるときも超簡単です。もう自由です。これが一番いいところです。もう一ついいところを挙げるとすれば、やっぱりやりがいですね。やっぱり物作るっていうのは楽しいんですよね。完成した時の達成感とか開放感みたいなものは大きいですよね。まあでも最近のプレカットの新築ではやりがいを感じることはほぼないんですけども、まああえてあげるとすればやりがいですね。悪いところを教えてください。はい、わかりました。悪いところは、一番悪いところはやっぱり安いことですね。給料が安い。僕は広島県に住んでるんですけども、広島の大工のニットの相場は1万8000円です。これは経費を引くとかなり安いです。そして現場が遠かったりしたら、高速代とかガソリン代とか引くと最低賃金を割るようなこともあります。一番悪いところは安いことですね。エミちゃん何も言いませんね。1万8000円かみたいな、どうって考えたらいいのかなって思ったけど、1万8000円って多いように感じるじゃないか。多い、クソ出ていくんだけど、例えば広島まで行ったりするじゃん、高速で往復してみ、交通費だけで3000円ぐらいかかるっけ。下道で広島きついって。いや、今はあそこ開通したきゃいいけど、あそこ開通しなかった時無限で広島まで帰ろうと、遠い、下道行く気にならんだろ。ちょっと中断したけど、まだ今の早く言うとけばいいね、この普通の会話。ああ入れとこうか。いきなりオフのそれやってよ、普通の会話。オフ BGM とか、これだと一回無理だって。わちゃわちゃわちゃ言われたから、で、一回音楽消して無理で喋って、はい、いや、それ面白いもんじゃ。見ようにしても、なんじゃこりゃレレレレって、誰か止まらへん。ほんで、さらに悪いことは山ほどあるんですけど、まず、危険ですよね。手前とかだったら落ちたら下手したら本当に死にます。常に刃物を使っているので大怪我をする可能性が非常に高いです。そして体力的にもきついです。重たいものを持ったり激しい運動をします。そして夏はなんで笑います。違う、激しい運動とはそこで疑問が来てしました。夏は
とんでもなく暑いし、冬はとんでもなく寒いし、本当に悪いとこだらけですよ。あと肝心なこと忘れてました。肝心なこと、これ一番大事です。女子が全くいない、おっさんばっかり、勘弁してください。もう大工の現場はおっさんばっかりです。ほんとね、女子来てください。女子って感じです出会いがないんやね。出会いというか、あちょっと頑張りにスイッチ、そう、うん、やっぱり休憩中とかでも女子目線のこの話題とかがあるとすごく新鮮な気持ちになるんですよ。おっさん同士だと会話が偏るんですよね。なので本当に女子がいないっていうのは辛いです。もうなんて言うんだろう、会話がもう同じ、新鮮な風が全然流れない。女子が来たとて何の話するみたいな、あ、そこにみたいな。例えば女子が来たら、日曜日とか何してんのと言われて、そしたら日曜日は友達とうどんを食べに行ってますとかっていう、へえうどんって、そっか、広がるやつなんかよ、まだパチンコとかの方が広がる。うどん、どこのうどんがうまいとか言って、そのうまいうどん屋を聞いたりして無理くりがすごいまあでも女子がいたら、例えばネイルの話だとか髪の毛の話だとか、男だったら絶対しないような会話が出ますよね、うんうん、あ、男だったらまず髪型がどうたらこうたらとか全然どうでもいいだろう。それは人にあるんじゃないですかね、うん、あ、事件で おっさんよ、うん、若い子ならまだ髪型気にするんだけど、おっさんが髪型なんか気にするわけないじゃん。あれ髪切ったか、おお何ミリそうあ、散髪じゃ、この度12ミリこの度9ミリ、そんな話絶対せんよねまあということで、もうエンディングに、無理くりエンディングにします。それではさようなら、またねー、バイバイキー。